배달 음식. 죄송합니다. Bless you. 네. 자, 제이오. 집에서 제일 자주 시켜 먹는 배달 음식. 배달 음식. 죄송합니다. Bless you. Bless you. Bless you. 소경을 위해서 딱 끊어. ここでですね、ブラックピンクのチームワークを、あ、違う、大丈夫です。はい、はい、もう皆さんね、くしゃみがあったり、人形を落としたり大変なことになってますけど、はい、大丈夫です。女子がターン上げすぎだ、全然私が言いますからね、はい、大丈夫です、はい、ここから。